グライダーでここに降りるんだ。多分ね。そういうことですよね。まずエラリアン見つけたよ。まもなくジャンプラインに入ります。後輩員5名はまもなく連続で飛び出しますので、上空の地下の方にご覧ください。後輩たちは腹で風を感じ、目でウィンドソップを確認しながら、ここ陸上競技場を目指して操縦しております。そして後輩員は高架橋を先頭に、前の後輩員の指摘を取りながら降りてきます。現在使用しているパラシュートは秒速約7メートルで進むことができ、左右の操縦角を置くことによって思いのようにパラシュートを操縦することができます。パラシュートには自由降下中に頭を下にしてスピードを出したり、前後左右に回転したり、いろいろな体勢を取るフリースライや数人でフォーメーションを組むジャンピングワークスなどのさまざまな競技でありますが、防衛大学校バラシュート部ではアクレシーという3センチメートルのターゲットにどれだけ正確に降下できるかを競う競技に参加しています。海外人に限る大学は全国でも防衛大学校のみです。また、過去にはグランドスタンプであるバラシュートを使っていましたが、現在は操縦性能の高い長方形のバラシュートを使用しています。詳しくは動画でパラシュート部の練習試練を行っています。1年生の初高校までの1人は実際に使用しているパラシュートの練習も行っていますので、ぜひご覧ください。ここで高校への紹介に移ります。一番高校からは日本航空パラシュート部門、他の水ながら降下しているのが降下と部外顧問の岩崎亮選手。パラシュート部員の降下指導を担当しています。降下回数は約4000回です。岩崎氏は元空挺官所属で、日本とアメリカでパラシュートの選手を多数取得し、国際大会に4回出場しました。2番候補者、右側を強いと青のパラシュートは56チーム431勝から3番手の最後まで、こちら次の学生です。少し武器が悪くなりました。2番候補者の方は4番手です。今、4番手が連続勝負になった。その次、2番候補者は6番手5名が着地しました。皆様もう一度、声援を送ります。